えー、通知の音量をまあ0%に設定しま経済した。とか、仕事、ビジネスに関しての僕の考えで話したいんですけど、僕、毎回毎回 YouTube のように、口癖で、あのー職場の連絡待ちをやりながら、何かをやってきた、やってきたって、僕、その口癖のように、毎回言ってますよね。ただ、じゃあ一体僕が何をじゃあその間待ちながら努力をしてるかってことは、多分この YouTube から全く多分わからないと思いますね。僕が暇に明かしてやってきたことって、ただ興味のある、単純なスマホのすげえ単価のちっちゃい副業だけではありませんね。常に情報ですよね。テレビだけは見てますね。朝の7時ぐらいから、目覚ましテレビ、目覚まし8、バイキング。で、息抜きに1時間はドラマ見るけど、あとの時間ずっとニュース番組見てますね。そのコロナによってその経済って刻々と変わっていくっていう中で僕らその目が見えないとマッサージの仕事しかできない。マッサージ師の仕事を失っちゃったら何もできないというのが現状なんですけど、でも常に情報だけは仕入れとかないといけないっていうことなんです。これは男友達にも言われたんですけど、大体職場の面接とかって多分落とそうと思ってわざと引っ掛け問題って出してくるって聞かれるんだと僕は思うんですよね。例えば新たに例えば職場に就職って形で面接を受けに行ったりとか、例えば模擬面接をやるとしたら、多分この人間がどういう人間かってことを調べるために、あえて政治経済のこととか難しいことを聞いてくると思いますね、面接官は。多分今までのようにただじゃああんたここへ就職したら職場まで一人でここまで来れますか、歩行訓練ができますかとか、多分そういう甘ったるい質問じゃ終わんないと思うんですよね。大体その面接ってのはおそらくですけど落とすためにやってるもんだから、その中で一番いい人材を就職させるっていうのは世の中のその就職の目的だと思うんで、だから僕は浅く広く情報を聞いてるんですよ。民放のテレビだとあまり僕に興味があるマーケティングとかコロナ禍の中のビジネス的な情報ってフジテレビの夜遅い時間のニュースの時にちょっと取り上げる程度であんまりやらないですよね。どういうふうになって市場調査のアンケートがお金になってるのか、最低な単価を我々に支払ってくれるのか、そういうメカニズムはこの間知ったんですけど、でそんな感じでじゃあ経済っていう中で言うと、なぜじゃあこの時期にじゃあオリンピックやるのか、みんなオリンピック反対ですよね。東京で1000人感染が出てるって中で。でもなぜそれでもやるかって僕は分かるんですよね。やっぱり経済効果ですよね。無観客でやったとしたら確かに券を買ってオリンピックに入るってことができないので、確かにそこでは無観客っていう意味ではオリンピックやったとしても儲けはない。でも無観客だからこそこれテレビ業界は儲かるんですよね。この無観客であってもオリンピックの生中継をテレビですることによってテレビ局が儲かる仕組み。あとは一人の方がテレビで言ってたんですけど、オリンピック無観客になって券を返してもらった。で、その返してもらった券で家電量販店に行ってテレビを買うんだって言ってた人いたんですけど、今更テレビかよって普通の人は思うかもしれないんですけど、僕はこのテレビの良さってわかるんです。オリンピックのためになんでテレビだろうって思うかもしれないけど、
今のテレビがダメになってないのを買うんだろうと思うんだけど、まあいかにその無観客で、まあ現地に行けないからこそ、まあオリンピックとかライブをこう、家でいかに見て気分転換、いった気持ちになるっていうのは、やはりこう、テレビの高画質なり、4K だったり 8K だったりとか、まあ、スポーツ観戦の 5.CH っていう、そのオーディオ出力の音質がやはりこう、今から9年前のテレビと最新のテレビってのはやっぱ違うんですよね。まあそういう意識からだと思うんで、まあオリンピックを仮に無観客としても、やらないよりはやった方が経済効果はあるからなんですよね。で、テレビの放送をこう、同時進行、あるいは後から流してるスマホ動画サイトの Hulu や、まあ TVer、まあ TVer は無料ですけど、まあ、ギャオさんとかだと一部のものは有料ですよね。結局この Hulu とか TVer とかいろんなテレビの視聴、動画視聴をスマホで見るこの会社もこれ儲けになるからなんですよね。結局オリンピックの中継にはスポンサーもいっぱいフジテレビとか TBS とかにまあお金を出してくれる。まあ多分これほとんどがまあ NHK が主体になるんでしょうけど、まあこんな感じですよね。なのでこう僕は視覚障害者、マッサージの仕事しかできませんって言っても、この機会、まあいろんなことに興味を持つことがまあ僕は必要なことだと思うし、まあ今多分それが求められてるんだと思うんですね。なのでこう僕で言えばまあマッサージの仕事の中でまああんまりしちゃいけないっていう政治の話を僕は平気で患者さんにしてたんですけど、まあほとんど僕の喋ってた内容ってまあ政治家の悪口なんですよね。その頃まあ千葉の市川市のまあ議員が公用車を市川市の税金でまあいい車を借りたとかそんな話ばっかだったんですけど、結局政治家の悪口だけを叩いててもしょうがないわけですよね。じゃあなんでそれをあえてオリンピックやろうとしてるのかっていうオリンピック反対派であってもやっぱりそういう理屈をよく知ることですよね。まああとはマーケティングとかですよね。なんでノンアルコールビールが今すげえ売れてるのか。まあコロナでまあ家の中で毎日はアルコールは飲んでられないけど健康のために。でもやっぱり飲んだ気分になりたいっていう意味でのノンアルコールビールがまあ売れてるっていうことですよね。だから飲食店はまあ今飲み屋とかができない状態であっても実際の缶ビールのアルコール類っていうのは売れてるんですね。家で飲むことしか楽しみがないんで、自分の部屋を飲み屋にしてるんで僕もまあそんな感じだと思いますね。まあいかにマーケティング、IT、そういうビジネス、まあそういうものに広く浅くですけど、まあ僕は興味を持ってるって感じで、まあ僕が今後仕事復帰して、まあ難しいこと何聞かれても、まあ僕は答えられるくらいにまあそういうことこそがまあビジネスに向けて、まあ人間同士のコミュニケーションとしても僕は大事なことだと思いますね。今までの僕の中ではスマートフォン 5G の話と、まあ僕が以前から調べてた、まあ健康のこと、まあコロナワクチンのこととか、まあ僕はちょっと偏ってて、今まではそういう医療の話しか僕はできなかったんですけど、まあ幅広くいろんな観点から物事を見ていくっていう、まあそれがこれからの大切なことなのかなって僕は思いますね。これが職場に戻るためのいろんなことであって、ただマッサージができるから、まあ一つの会話で患者さんと盛り上がれるからいいっていう、まあそういうことではないってことをまあ僕は気づいたんで、まあ話したいんですけど。
たとえビジネスにはならなくても、視覚障害者だから、マッサージしかできねえから、マッサージのこと以外は耳を蓋するよっていう、僕含めてそういう人が多いんですけど、それは違うなってことが、今回本当にこう、思い知らされましたっていう感じです。以上です。ホームボタン。